守れ。後ろへ回れ。距離まで近づこうぜ。分かった。俺の意襲われてんぞ。もうすぐ矢が届くぜ。奴ら女子供もお構いなしだ。畜生、女房は無事なのか。化け物が来てる。剥がれかけんだ。こいつが巨人族でけえ。神の際巨人を襲えるっていうが、その手がやっと分かったぜ。なんてデカさだ。ハルハラへ行くことになりそうだ。さあ止めよう。俺を導きたまえ。危険を耐えきれば危ねえ。戦いくせに早いぞ。止めたぞ。助けたまえ。どうか加護通りよ。どうかお助けを。キュウリオ、イズガルドをお救いください。なんでこんな目に。何がでかいと狙うのだ。やったぜ。ダメだ、睨まれただけで体がすくっちまうよ。強い相手と出会った時に戦士の資質が試されるのだ。大丈夫か。もうダメだ。張り上げろ。恐怖を吹き飛ばせ。任せねえ。お前たちは勇士か、それとも臆病者か。勇士だ、勇士だ。ならば戦え。神々に勝利を捧げるのだ。戦乙女割れキューレ。もうおしまいだ。ここで逃げれば神々は我らを許さないだろう。オーディンは臆病な振る舞いを嫌うからだ。なんて力や、力いこい。みんな死んじまう。神々は臆病者を嫌う。戦え。オーディンは勝利を望んでおられる。人間よ、なぜ巨人を恐れぬ。死を恐れないからだ。戦って死ねばバルハラに召される。戦士にとって最高の名誉だ。死ねばニブルヘイムへ落ちる。それだけはごめんだ。だが敵は不死身の怪物だ。敵に背を見せるのは不名誉なことだ。たとえ相手が巨人だろうとな。巨人族を倒したやつはいない。俺たちが最初だぞ。3人はたらふく食わせてやる。勝って帰るぞ。でかいぞ、でかいのが来るぞ。こっちだ、来てくれ。ラグナロク、嫌な言葉。力を貸す。おい見ろ、すげえでかいのがいるぞ。こんなでっかいやつは生まれて初めてだぜ。もう少しで射程に入るぞ。一回りでかいのが来やがった。でかいやつは倒すぞ。気をつけろよ。アリュードの矢を受けてみな。他の民の誇りを忘れるな。ようやくバルハラに行ける。分かった。俺たちには剣と弓がある。目にもの見せてやろうぜ。戦乙女って見てみよ。明日の朝はバイクからな。構え。おー、お前
ちをなめるな。この世を立て、バケモノ。いや、うりゃ、いや、受け上がれ。女神フレイヤに勝利を。我はシグルスの子シグルス。我が領地を切り抜ける怪物どもよ、俺が勝利だぜ。バルハラに勝利だぜ。そうさ、次から次へと次へと。また来やがった、でかいやつだ。でかい巨人が来たぞ。やかましい男どもだけど、今は行けよ。俺たちは勇士、俺たちは無敵、怖いものはねえ。勝ったぜ。ざまみやがれ。